私をどうするつもりなのよ、この親父のみ。うるさいのみ。ガラス工程閣下がお前に会いたいとおっしゃっているのみ。私に？なんで？あの、のみ将軍？ん？将軍？まあ確かに今は気がない大佐だが、近いうちに将軍に出世でもあるかもしれんな。なんでも捨てるくらい偉いんでしょ。あたり前だの、のみ大佐。すごいすごい。じゃあ教えて、ガラス工程ってどんな人？おっくん、知りたいか？うん。ガラス工程閣下はこのタワーが上に向かって高く高く、月に届かんばかりに高く築かれることを望まれた。そのためにこのゴミ世界のあらゆるところからゴミを集め、上に上にと積み上げてこられたのだのみ。ガラス工程の口ぶりからすると、おそらくここはロケット燃料になるゴミを集めてある場所だ。道理でこんなにたくさんのゴミがあるわけだね。ってことはロケットが発射したら、私たちもろともここはそう火の国。こうなったらグズグズしちゃいられねえで。おう、いかん。ガッテンの館任すっち。さてこれでよしと。おいらのデック道具に建築用の割り箸、あとはみんなの食い物を入れたらとっとと脱出でいい。ジャストモーメント。私が拾ったブランドゴミスーツを入れる場所はどこかな。なんもな、鼻からねえや。なんだとこの椅子野郎。じゃあ私が見つけたセクシーランジェリーもダメなわけ。そいつは大丈夫ですよ、キャサリン先生。こんな時に点数稼ぎをするとは汚いぞ。皆さん、まだまだ乗りますよ。俺は帰ります。じゃあ、ギガタワーを作ったカラス野郎じゃなくて、ガラス工程閣下がロケットを作ることにしたのはなぜなの？それはな、ガラス工程閣下はゴミの恵みを降らせる月が赤く染まり始めるとき、ゴミ世界に終わりが来ると悟られたからなのだ。そしてこの世が終わる前にロケットで月の向こうに脱出しようとお考えになったのに、全てはあの予言の歌通り。予言の歌、タクの歌のことだ。カッカはどうしてその歌を知ったのかな。それはだな、ある月より舞い降りた輝く一枚の円盤、それを手にされたガラス工程閣下はそれが奏でる歌に心を奪われなさった。これはわしのための歌だ。これは神からのお言葉なのだ。そしてガラス工程閣下はその歌に従いロケットの製造に取り掛かられたのに。え、それがタクの CD だったってこと？どうなのタク、タクってば。それからはまさに予言の歌の通りにゴミの世界は終わりを迎えつつある。ロケットで旅立たれるというガラス工程閣下の計画はまさしく悲しかったの。ってなことを言っている間に着いた。これがガラス工程。飲みよ、最後のお役目ご苦労さん。本当によくやってくれた。ささ、地獄を寄れ。これはいつになくお優しいお言葉。そのマークの上に立て。ここ。しかしこれは燃料置き場に通じる穴にございます。だから言うとろうが、お前の最後の役目は終わったのだ。世は待ちくたびれたぞ。え、やるのか椅子野郎。おう、受けてやるぜこのオフランス野郎。なんだと。こいつは確か飲みだっち。ここでやったが百年目、これまであしらにしてきたひえいしうちの数々忘れたとは言わせねえ。平和主義者の私もこいつにだけはアンドレザ・ジャイアント。おいおいおい、ないです。警察は入れない。あー
ちょっとお待ち、様子が変だよ。あんた何があったんだい、話してごらんよ。ガラス皇帝閣下様、これまで身を粉にしてお使い申し上げてきたのに、用が済んだらお払い誠はあんまりですのみ。要するにガラス皇帝に捨てられたってことね。グッズ、この飲み大佐、今日だってあなた様のお望み通りあのドラム缶ゴミを捕まえて連れてまいりましたのに。あれ、カンナが捕まった？ということはカンナは今ガラス皇帝と戦ってるんだ。ようやくこうして会うことができたな、ドラムカンナ。私の名は望月カンナ。知っている。お前のことはずっと見ていたからだ。そしてこれからもずっとね、我が妃よ。え、妃？どういうこと？くぅうわぁ、何事だ。オーラら、皆さん、ついに天に召される時が来たのです。その通りのみ、いよいよロケットが発射されるのみ。たったのスイッチが押されたら、タワーの中にあるゴミすべてはこのビームによって一瞬にして吹き上がるのみ。わしらは打ち上げ花火のちゃうちゅうねん。そうだよ、諦めるのはまだ早いよ。チビール、アンドドア。ありがとう。なんだ、礼には及びません。私の勇姿をキャサリン先生にお見せしたかっただけ。てめえ、人を踏み台にしやがって。ひらめいた。何は名物たこ焼きなれど、違うタコならあげてみたい。それだ、その作戦で行こう。望月健だよ。わしとお前は今宵の月のように高い糸で結ばれておる。お前は月の向こうの世界から来た。実はわしもそうだ。あなたも人間だったの？違う、わしは人間みたいな忌まわしいものではないわ。しかしわしはかつて人間に愛されていたのだ。え、愛されていた？そうだ、わしは、それはそれは可愛がられ大事にされていたのだ。なのにある日突然ゴミとしてここに捨てられたのだ。わしは這い上がりこの世界の支配者となったが、一瞬たりとも人間に対する恨みを忘れたことはない。カンナ、わしは復讐するのだ。ゴミであふれかえる月の向こうの人間の世界では、すべてのゴミはわしの側につくだろう。わしはそのゴミたちを率いて人間どもを支配する帝国を築く。何バカなこと言ってるの。元の世界に戻ったら真っ先にあんたなんか退治してやるわ。そう、そんなに元の世界に戻りたいのか。わしと一緒に来ればその願いが叶うぞ。そうか、私帰れるんだ。だがそれはゴミリーヒルズのクズ連中の犠牲の上に成り立つのだ。我がロケットの燃料という犠牲の上にない。そんな。オーライオーライ。オーラら、本当にこんな作戦であの出口までたどり着けるのか教えて知るべく。せーの、よいしょ。うわぁ、ダメだった。もう一回やるでね。せーの、よいしょ。今だ、たまつのみ。たこ揚げ作戦成功やな。さあみんな、この
イトをよじ登るのだ。急ぐのみ。コミリーヒルズのみんなが死んでしまう。このまま私には何もできないの？このまま乗っていれば私は元の世界に戻れる。でもその時には。ケンネ、何を迷っている。わしの妃になることだけがお前の生きる道なのだ。なんで、あんたのお嫁さんに。ケンネ、自分の体をよく見てみろ。え？お前はもはやゴミだ。わしと同じゴミだ。そんなお前が月の向こうに行ったところで人間どもが受け入れてくれると思っていたのか。人間に戻れるに決まってるじゃん。そんな保証はどこにもないぞ。私はゴミ。人間には戻れないの？ドラム艦内、お前の未来はわしと共にしかない。ノーフューチャー。ノーフューチャーだ。未来はない。か、ガンナ。た、タク。ノーフューチャー。ノーフューチャー。自分の未来は自分で決めるんだ。うれっさいわ。何をいつまでも迷っておるのだ。うわ。残るはあんただけでね。さ、急いだ急いだ。みんな早く行っておくれ。一体どうしたんでね。私には無理だよ。な、なん、ケイトでもって私らを助けてくれたそのご本人を置いていけるわけがないじゃないですか。そうは言っても私は重すぎて自分じゃ登れないんだよ。我が野望つい実現の時が来た。いざ赤い月へ。ロケットだけが秒読みで入ったのに。急がなきゃ。みんな言っとくれ。本当言うと私はもともと諦めていたんだよ。諦めないよ。おうよ、あいつだって今頃きっとガラス皇帝相手に諦めずに戦ってるに違えねえんだい。あっしらが諦めちまったらあいつに合わす顔がねえでね。そうだわ、この手があった。何？引け引け引け。いろいろしろ。よいしょ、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 よいしょ。みんな、ありがとうよ。よかった。こちらでございますのに。いよいよ月の向こう側に飛び出す時がやってきた。
めたゴミの全てが一瞬にして最後のエネルギーとなる。月を突き破る瞬間のパワーを生み出すためにな。この最後のレバーを引くのはさすがのわしも無茶ぶりがするわ。待って。おや、これはお妃殿のお目覚めか。その冠なかなか似合っておるぞ。そのレバー私に引かせて。ようやく決心がついたようだな。さあこっちに来い。一緒にレバーを引かせてやる。その前に一つだけ聞かせて。え、なんだ。月の向こうの元の世界に戻ったとして、もし私の姿がゴミのままだとして、あなたは私を守ってくれるの？誓おう。お前の未来にはわしが道を作ってやる。ノーフューチャー。何に用意された未来なんかいらない。私の未来は私が決める。お月さんのお恵みに。この町が完全に蘇ったことに。そしてカンナ姉ちゃんがくれた不思議な月に。感謝感激ゴミあられというわけで、歌うっち。ゴミリーヒルズ国家斉唱。月が笑ってる。みんなこの月好きさ。大好き。そいつはカンナのおかげで。そうだ。レスリーやつは一人もいない。みんなが特別幸せ。ところに一人で座って、早くおいでよ、タクニーちゃん。うん、今行くよ。早くね、みんな待ってるから。じゃあ、僕はお先に。カンナ、あれからここで暮らすようになってずいぶん経つけど、僕はまだ元の世界に戻る方法がいくつもあると思ってる。カンナはどう思う？カンナ、答えてくれよ。カンナ、カンナ、うるさい。いって何すんだよ。何人の名前叫んでるのよ。それよりタク、いいゴミが見つかったよ。
これでまたタクもバージョンアップできるよ。タク、ん？そんなに元の世界に戻りたい？うん、まあ私はさ、ここもいいと思うよ。タクと一緒なら。え？みんなもいるし。おい、お二人さんよ、早く来るでね。早く。おい。これはわしのための歌だ。これは神からのお言葉なのだ。そしてガラス工程学科はその歌に従いロケットの製造に取り掛かられたのに。え？それがタクの CD だったってこと？どうなの？タク。タクってば。それからはまさに予言の歌の通りにゴミの世界は終わりを迎えつつある。ロケットで旅立たれるというガラス工程学科の計画はまさしく悲しかったの。ってなことを言っている間に着いたの。これがガラス工程。飲みよ、最後のお役目ご苦労さん。本当によくやってくれた。ささ、地獄を寄れ。これはいつになくお優しいお言葉。そのマークの上に立て。ここ、しかしこれは燃料置き場に通じる穴にございます。だから言うとろうが、お前の最後の役目は終わったのだ。どうしてガラス工程学科様、世は待ちくたびれたぞ。え、やるのか、イス野郎。おう、受けてやるぜ、このオフランス野郎。なんだと？こいつは確か飲みだっち。おう、ここでやったが、百年目。これまであしらにしてきたひえいしうちの数々、忘れたとは言わせに。平和主義者の私も、こいつにだけはアンドレザ・ジャヤント。ないです。警察は入れない。あ、ちょっとお待ち、様子が変だよ。あんた何があったんだい？話してごらんよ。ガラス工程閣下様、これまでに横にしておお前はもはやゴミだ。わしと同じゴミだ。そんなお前が月の向こうに行ったところで人間どもが受け入れてくれると思っていたのか。人間に戻れるに決まってるじゃん。そんな保証はどこにもないぞ。私はゴミ、人間には戻れないの？ドラム缶だよ。お前の未来はわしと共にしかない。ノーフューチャー、ノーフューチャーだ。未来はない。カンナ、ノーフューチャー、ノーフューチャー。自分の未来は自分で決めるんだ。うるさいわ。何をいつまでも迷っておるのだ。うわっ。残るはあんただけでね。さ、急いだ急いだ。みんな早く行っておくれ。一体どうしたんでね。
私には無理だよ。なん、ケイトでもって私らを助けてくれたそのご本人を置いていけるわけがないじゃないですか。そうは言っても私は重すぎて自分じゃ登れないんだよ。我が野望ついに実現の時が来た。いざ赤い月へ。ロケット発射の秒読みに入ったのに、急がなきゃ。みんな言っとくれ。本当言うと私はもともと諦めていたんだよ。そんなのダメだよ。この時カンナ姉ちゃんなら諦めないよ。おうよ、あいつだって今頃きっとガラス皇帝相手に諦めずに戦ってるに違えねんだい。あちらが諦めちまったらあいつに合わす顔がねえでねえ。そうだわ、この手があった。何？引け引け。控え申し上げてきたのに、用が済んだらお払い誠はあんまりですのみ。要するにガラス工程に捨てられたってことね。グッズ、このモメ大佐、今日だってあなた様のお望み通りあのドラム缶ゴミを捕まえて連れてまいりましたのに。あれ、カンナが捕まった？ということはカンナは今ガラス工程と戦ってるんだ。ようやくこうして会うことができたな、ドラムカンナ。私の名は望月カンナ。知っている。お前のことはずっと見ていたからだ。そしてこれからもずっとね、我が妃を。え、妃？どういうこと？くぅうわぁ、何事だ。おーらら、皆さんついに天に召される時が来たのです。その通りのみ。いよいよロケットが発射されるのみ。たったのスイッチが押されたらタワーの中にあるゴミ全てはこのビームによって一瞬にして吹き上がるのみ。わしらは打ち上げ花火のちゃうちゅうねん。そうだよ、諦めるのはまだ早いよ。ジビール、ワン、ドゥ、トワ。ありがとう。なんだ、礼には及びません。私の勇姿をキャサリン先生にお見せしたかっただけ。てめえ、人を踏み台にしやがって。ひらめいた。何は名物たこ焼きなれど違うタコならあげてみたい。それだ、その作戦で行こう。望月カンナよ、わしとお前は今宵の月のように高い糸で結ばれておる。お前は月の向こうの世界から来た。実はわしもそうだ。え？あなたも人間だったの？違う、わしは人間みたいな忌まわしいものではないわ。しかし、やい、そろそろ目を覚ますのみ。ドラムレの実の気分はどうなのみか。あたしをどうするつもりなのよ、この親父の実。うるさいのみ。ガラス皇帝閣下がお前に会いたいとおっしゃっているのみ。あたしに？なんで？あの、ナミ将軍？ん？将軍？まあ確かに今は気がない大佐だが、近いうちに将軍に出世もあるかもしれんな。何でも捨てるくらい偉いんでしょ？当たり前だの、ナミ大佐。すごいすごい。じゃあ教えて、ガラス皇帝ってどんな人？おっくん、知りたいか？うん。ガラス皇帝だったわ。このタワーが上に向かって高く高く月に届かんばかりに高く築かれることを望まれた。
そのためにこのゴミ世界のあらゆるところからゴミを集め、上に上にと積み上げてこられたのだのみ。ガラス皇帝の口ぶりからすると、おそらくここはロケット燃料になるゴミを集めてある場所だ。道理でこんなにたくさんのゴミがあるわけだね。ってことはロケットが発射したら、私たちもろともここはそう火の海だ。こうなったらグズグズしちゃいられねえでね。おう、いかん。ガッテンモヤカタ任すっち。さてこれでよしと。おいらのデック道具に建築用の割り箸、あとはみんなの食い物を入れたらとっとと脱出でいい。ジャストモーメント、私が拾ったブランドゴミスーツを入れる場所はどこかな。なんもな、鼻からねえや。なんだとこの椅子野郎。じゃあ私が見つけたセクシーランジェリーもダメなわけ。そいつは大丈夫ですよ、キャサリン先生。こんな時に点数稼ぎをすると汚いぞ。皆さん、まだまだ乗りますよ。俺はこれも じゃあ、ギガタワーを作ったカラス野郎じゃなくて、ガラス皇帝閣下がロケットを作ることにしたのはなぜなの。それはな、ガラス皇帝閣下はゴミの恵みを降らせる月が赤く染まり始めるとき、ゴミ世界に我が来ると悟られたからなのだ。そしてこの世が終わる前にロケットで月の向こうに、わしはかつて人間に愛されていたのだ。え、愛されていた。そうだ、わしはそれはそれは可愛がられ大事にされていたのだ。なのにある日突然ゴミとしてここに捨てられたのだ。わしは這い上がりこの世界の支配者となったが、一瞬たりとも人間に対する恨みを忘れたことはない。カンタ、わしは復讐するのだ。ゴミで溢れかえる月の向こうの人間の世界では、全てのゴミはわしの側につくだろう。わしはそのゴミたちを率いて人間どもを支配する帝国を築く。何バカなこと言ってるの。元の世界に戻ったら真っ先にあんたなんか退治してやるわ。そう、そんなに元の世界に戻りたいのか。わしと一緒に来ればその願いが叶うぞ。そうか、私帰れるんだ。だがそれは5ミリヒルズのクズ連中の犠牲の上に成り立つのだ。我がロケットの燃料という犠牲の上にない。そんな。オーライオーライ。オーララ、本当にこんな作戦であの出口までたどり着けるのか教えて知るブックへ。せーの、よいしょ。うわもう一回やるでね。せーの、よいしょ。今だ、たまつのみ。かわいそう。たこ揚げ作戦成功やな。さあみんな、この糸をよじ登るのだ。急ぐのみ。コミリーヒルズのみんなが死んでしまう。このまま私には何もできないの？このまま乗っていれば私は元の世界に戻れる。でもその時には。カンナよ、何を迷っている。わしの妃になることだけがお前の生きる道なのだ。なんで？あんたのお嫁さんに。カンナよ、自分の体をよく見てみろ。え？